関本秀幸は、地方競馬の浦和競馬場、本間三つを舎に所属していた元騎手。勝負服の柄は銅青、袖白、青一本輪。東京都江戸川区出身、血液型 O 型。岩手競馬に所属している、関本敦志騎手は実刑。上山競馬所属時代の公式ニックネームは、まむしの州。地方競馬共用センターでの同期に、内田博之、石井勝夫、 岡村勇希などがいる。1989年3月31日付で地方競馬騎士免許を取得し、上山競馬場でデビュー。同年4月30日上野山競馬で初騎乗。同日初勝利。1991年6月4日上野山競馬場で行われた桜んぼ賞を東高竜神で優勝し、重賞初制覇。 1998年7月4日、第1回福島競馬5日目第7競争4歳500万、下山小王者で中央競馬初起乗。2001年地方競馬通算500勝達成。2003年11月11日上野山競馬場の廃止に伴い、同年12月2日、浦和競馬場に移籍した。 2004年11月30日第9回浦和競馬2日目、第1競争 JRA 認定2歳新馬戦をサンシャイン太郎で優勝し、地方競馬通算700勝達成。2006年10月23日第7回船橋、競馬1日目第8競争金、木星特別トップソロモンの騎乗を最後に引退した。 地方通算成績は7031,715勝2着778回3着776回勝率10.2%連帯率21.2%中央競馬通算7戦、零0勝ありがとうございます。